私が感じたデメリットとしては、このキーボードは Gadget Budget。 皆さんこんにちは。ガジェットバジェットのなおです。過去、結構キーボードの動画を出してきましたが、まだロープロファイルのキーボードをレビューしていないことに気がつきました。そうなんです。私、実はロープロファイルのキーボード持っていないんです。ということで、今回はロープロファイルをテーマにお送りします。ロープロファイルキーボードとは、通常のキーボードよりもスイッチやキーキャップが薄く設計されているキーボードです。ラップトップ PC についているキーに近い感じですね。キーストロークが短いため素早い入力が可能で、軽量、コンパクトで持ち運びやすく、携帯性とメカニカルの良さを両立したキーボードと言われています。さて、今流行りのものは何でしょうか。とりあえず人気のモデルから試してみようと候補にしたのがこちら、ロフリーフローライト84です。もともとロフリーフローという製品の廉価版ですが、打鍵感、コスパが良く、すごく評価が高いんです。最近では JIS 配列モデルも登場し、もうこれに決まりかなと思いましたが、もう一つ気になる製品がありました。それがこちら、ニューフィーキック75です。なんとこれ、世界初のハイブリッドプロファイルという面白い製品です。ロープロファイル版を購入しても、後から別売りのプロファイル変更パーツを組み合わせれば、通常プロファイルのキーボードに変身できるという、まさにロマンの塊のような製品です。ロフリーも超人気の製品なので、とても迷いましたが、私はこちらをポチってみました。純正のパームレスト込み、アリエクスプレスで2万円弱でした。ではもう開けちゃいましょう。私は普段ラップトップ PC を使っており、本体で入力することもあるので、ロープロファイル自体にはそんなに抵抗ないのですが、メカニカルでは初となります。なかなか厳重にエアキャップで包まれています。箱は2つ。小さい方のこちらはパームレストですね。こちらから開けてみましょう。箱がおしゃれ。中身はパームレストだけですね。あ、手首を置いた感じ、とてもいいです。しかもこちらもハイブリッドになっており、高さ調節が可能となっていますね。では、キーボードの方、開けていきましょう。捨てるのがもったいないくらい箱がおしゃれです。内容物が書かれていますね。確認していきましょう。蓋に封筒のようなものが。まずはステッカーが出てきました。それからクイックガイドですね。日本語もあります。それから Q&A。こちらも日本語がありますね。封筒の中身は以上です。本体は見た目によらず、なかなか重量感ありますね。一旦避けておきます。本体下の箱には付属品が入っていますね。まずは 2.4GHz 接続の USB レシーバーです。それからケーブル A to C ですね。フェライトコアもついてます。そしてすでに中身が出ちゃってますが、キープラーですね。これはロープロファイル用なのでしょうか。最後、特殊キーキャップです。
オルトキーが入ってました。ということはデフォルトは Mac 配列でしょうか。後で確認しましょう。中身は以上です。では本体見ていきましょう。お、かっこいい。ケースはプラスチックですが半透明で色付きのキーがいいアクセントになっています。もしかしてスーパーファミコンカラーを狙ったのでしょうか。あ、オプションにコマンド、やはり Mac 配列ですね。コントロールノブもおしゃれです。回すと軽くクリック感のあるタイプですね。キーボード上部を見ていきます。まずスイッチ類ですね。これは Mac、Windows の切り替えと有線、無線の切り替えが可能です。そしてタイプ C ポートにレシーバーの格納部があります。少しはみ出しているように見えますが磁石でくっついていますね。それから裏側、8ビット感あふれるゲーム画面のようなデザイン。素材はプラスチックですがとてもしっかりとしています。チルトスタンドは1段階です。重量です。874g。ハイブリッドを考慮して少し重めに設計されているのでしょうかね。さて、私は Windows ユーザーなのでキーキャップを交換していきましょう。付属のキーはこんな感じです。あ、忘れていました。今回私が買ったスイッチはブラウンスイッチです。簡単に付け替えできました。右側もオルトに変えていきましょう。あ、スイッチごと取れちゃった。キーキャップあるあるですね。ピンを曲げないようにと。はい、完成です。余ったキーはしまっておきます。多分使わないけど。ではガジバジくん、スペック説明をお願いいたします。 OK だ。日本での発売は2025年5月。比較的まだ新しい製品だな。レイアウトは 75% でキー数は80。ガスケットマウントを搭載しホットスワップ対応だ。すでになおが説明の通り世界初のハイブリッドプロファイルに対応しているぞ。ロープロファイルが合わなかったら別売りのキットで通常プロファイルに変更できるぞ。バックライト RGB もついていてパターンは40以上だ。接続方式は3モード対応で安心の技的取得済みだ。Bluetooth のバージョンは 5.0 で最大4台までの接続が可能だぞ。そうそう、この製品ファームウェアが2種類あってヌーフィア用版と QMK ビア版とそれぞれ別のウェブアプリに対応しているんだ。なおが買ったのはどっちだったんだ？私は QMK ビア版でしたね。ビアで接続するときは JSON ファイルを読み込ませないと認識しないのでちょっと一手間かかりますね。そうか、これから購入する人はヌーフィア用版の方が良さそうだな。そうですね。IO 版は最新ファームウェアがあるんですけど QMK 版のファームウェアは公開されていないみたいでもしかしたら Git にあったりするのかな。まだちゃんと調べてないんですけど。汎用的な QMK ビア版の方が良いとする意見もありそうだけどこの辺りは好みなのかな。さてスペックに戻るぞ。バッテリー容量だけどここでもニューフィア用版と QMK ビア版で若干仕様が変わるんだ。QMK ビア版の方が少し大きめのバッテリー容量になっているな。スイッチはロー、ハイ、それぞれ4種類用意されているみたいだ。リニアタイプではレッド、シルバー、静音の3つ、そしてタクタイルのブラウンという感じだ。なぜか青軸系はないんだな。なおが選んだのはブラウンか。エンドフォースが65プラマイ 15g フォースと最も重い打鍵感のスイッチだな。スペックはこんな感じかな。じゃ、またな。そうなんです。普段通常プロファイルのキーボードで比較的重めのキースイッチが好きなのでブラウンを選びました。
ではどんな打鍵音なのか聞いてみましょう。とても心地よい音ですね。タイピングも違和感ないです。ロープロファイルでも全然違和感なく仕事に使えることが分かりましたので、しばらく私の机に鎮座することになるでしょう。私がちょっと気になったポイントとしては、キック75はプロファイルの変更を考慮したためか、キーボード本体が少し厚め、重めになっているので、持ち歩くにはちょっと大変かなと思いました。そしてスペックのところで少し話をした QMK ビア版の接続に一手間あることくらいでしょうか。それからファームウェアに関する情報が見つからない。ここについてはどうしても気になったのでニューフィーに問い合わせてみました。私が確認したのは QMK ビア版にはファームウェアの提供はないのかという点と、 QMK ビア版が今後ニューフィー IO に統合される予定はあるかの2点です。1点目については QMK 経由でアップデートする手順とファームウェアの場所を教えてくださいました。ただ正常に動作しているなら予期せぬ問題が発生する可能性もあるため更新はおすすめしないとのこと。そして2点目はそれぞれ独立したファームウェアのシステムになっており、現段階では統合する計画はないとのことでした。なので購入を検討されている方は価格やスイッチの違いも大切ですが、 QMK ビア版かニューフィー IO 版かについても事前に気にしておくと良いですね。総じてデザインや打鍵感を考えると全体的に満足度は非常に高い製品です。ちなみにパームレストはお好みですが、ロープロファイルの時は薄く、通常プロファイルの時は厚くできるので、こちらも相性はいいですね。普段使いのパームレストをロープロファイルで使うときはキーボード自体を少し底上げしてあげるとしっくりくる感じがあります。さてキック75をレビューしましたがいかがだったでしょうか。自分で作ったキーボードも良いですがロープロファイルもいいですね。現在私はテレワークがメインで仕事をしていますが、最近では仕事をする前に今日はどのキーボードを使おうかなと服や靴を選ぶ感覚でキーボードを選んでいますね。キック75はデザイン性が高く、打鍵感にも妥協がないため、タイピングの時間をより楽しく、快適にしてくれます。初めてのロープロファイルにも良いですし、すでにいくつかキーボードを持っている方にもおすすめできます。それではまた、次のガジェットでお会いしましょう。